吉岡里帆がお送りしています。 UR ライフスタイルカレッジ、今日のゲストは永山瑛太さんです。こんばんは、よろしくお願いします。こんばんは、永山瑛太です。素敵な声ですねやめてください。いや、瑛太さんとはですね、多分今私が最も合っている俳優さんかなと思います。連日ね、一緒に撮影してるんですけどもね、昨日も会いましたね。ね、ついさっきだもんね。さっきなんですよ、うん、本当に昨日終わり時間11時ぐらいでしたかね、うん、すごい遅くまでなんとか公演のシーンが撮り切れて、うん、大丈夫？体調は？あ、体調はね、いい感じです。ちょっと眠いぐらい眠いっていうか、だんだんその疲れが、うん、やっぱどうしても連ドラだとこう溜まってくるでしょ。まあそうですよね、うん、そういう時に、はい、まあその朝起きた時の感じで自分の今日のこう具合が分かるでしょ。分、はい、かります。で、今日なんか仕事あんま行きたくないなっていう時に、うんうん、吉岡さんはどうこう自分にムチを叩いてるんですか？私は一旦二度寝っていうか、うん、あの布団にもう一回潜って100数えるようにしてます。ちょっと100秒数える、うん、この間に自分を立ち上げようって決めて、うん、ちょっと100秒間は私はもう何もしたくない人間ですってして、うん、100数えたら私はもう完璧な何でもできるスーパーマンになるっていう暗示をかけて、なるほど。でいつも100秒数えて100でスイッチ入れて、うん、あとは朝一に栄養をたくさん入れて出勤してます。前に朝、うん、朝ごはん今日何食べたみたいな会話した時に、はい、キウイ食べたって言ってたよね。あ、食べました、うん、なんかそのなんか光景が俺の頭の中にこう焼き付いて、うんうん、吉岡さんは朝からキウイを剥いてるんだって思って、すごい偉いなと思って全然あのコンビニの切ってあるキウイです。あ、そっか。はい、すいません、ごめんなさい、ちょっと夢壊しちゃってゆったりした朝迎えてないです。トゲトゲしたものを毎朝剥いて食べてるのかなと思って全然、まあ、あのもう簡単に買ってきてもらってますし、しかもいやー、はい、そうですか。いや、今日あの、うん、僕のに対しての質問とかはもう僕どうでもいいんですよね、うん、いや、よくないです。やっぱそのリスナーさんやそのファンの方々は吉岡さんのことを知りたいんですよ。いや、そんなこと、もう私のリスナーさん、でも僕なんて、いや、やめてくださいよ。私のことはもうみんなもう大体知ってるし。いや、じゃあ100数えることとかじゃあみんな知ってたわ初めて言いましたけど。でしょ。だからそういうことを今日は引き出してくれって言われてるんだよね、うん、誰に言われたんですか？お偉い人に。偉い人に、そんな引き出さなくていいです、うん、話さないで思い出しましたが、永山瑛太さん、実は UR ライフスタイルカレッジは2019年2月以来のご出演ということで2回目の出演なんですね、ありがとうございます。ありがとうございます。ちなみに瑛太さん1回目ほぼ喋らず終わるっていうあの神回になってるんですけどそうですか。いや、だから衝撃でしたもん、初めて瑛太さん来られた時。いや、もう緊張しすぎて、もういやいやいやで、緊張だったんですか？本当に緊張、緊張で、それ聞こうと思ってたんです。本当に緊張だったのかっていう、うん、本当に緊張だし今でも現場でもよく話してるけど、こう、はい、嫌われたんじゃないかみたいなあのちょっとした言動でもう吉岡里帆さんに嫌われたみたいな。いや、嫌ったりとかはないですけど、なんか初めその当時は CM で共演しただけで瑛太さんとは、で CM の現場で軽くお話ししてた時にラジオやってて、え、出たいって瑛太さんが言ってくださって、え、本当に言ってたんですよ。瑛太さんがおっしゃったんです。私、え、その番組出たいって言って、え、嬉しいってなって、なんか瑛太さんが出たいって言ってくださったんですって、うん、スタッフさんに言ったら、え、ぜひ来てもらいましょうってなって瑛太さんを呼びしたら全く喋らないっていう面白いことが起きて、うん、最低だなひどいないや、全然いいんです。いや、今日めちゃくちゃもう、やめよう、喋るのやめよう、もうはい、まあいろいろ話してますが、永山瑛太さんと私、吉岡里帆はですね、あさって10月10日火曜日夜11時にスタートします、カンテレフジテレビ系ドラマ時をかけるな恋人たちでご一緒します。
まあ、まずはねドラマの内容をご紹介したいんですけど、エータさん紹介しますか？いや大丈夫大丈夫、あ俺が紹介する、うん、せっかくなのでちょっとエータさんの声でいただきましょうか。そうですね、主人公は仕事では辻褄合わせが得意なのですが、恋になると一線を越えられない現代人、私吉岡里帆が演じる時はめぐ。メグはある日未来からやってきたタイムパトロール隊員永山瑛太さん演じる井浦翔と出会い、共に違法なタイムトラベラーを取り締まる特命を受けます。二人はかつて恋人同士だったのですが、タイムトラベルのルールに従ってメグはその記憶を消されてしまっていて、自分の恋を今度こそ叶えるため時をかけて恋の辻褄合わせに奮闘するのですが大丈夫かなこれ、ちょっともう一回読み直そう。いやいや吉岡さんバージョンちょっと聞かせて。いいですよ私バージョン。いや絶対今のじゃ伝わんないって。伝わりました、大体わかりました、内容大体わかった、大体わかった、うん、いやそのままね、あの今読んでもらいましたけど、脚本はオリジナルです今回、ヨーロッパ企画の上田誠さんが手掛けていらっしゃいまして、監督は映画もっと超越したところへの山岸サンタさんが務めていらっしゃいます。私今回上田さんも山岸さんもすごい念願で、はい、なんならプロデューサーの今回岡光さん、岡光弘子さんという方なんですけども、岡光さんともずっと何年も一緒に仕事したいなと思っていた人たちで、うん、だからなんか思い入れがいつもあるんですけど、どの作品にも、うん、ちょっとひときわ強くて、うん、で瑛太さんが未来人演じてくださるってなって、うん、まあラジオの一件もあったんで、もう瑛太さんへの信頼、その俳優さんとしての信頼、もちろん作品を見てて、あ本当に共演できるの楽しみだなと思いつつ、こうコミュニケーションは取れないかもしれないから、こう空気で、うん、念みたいな送りながら頑張って一緒にやっていこうって始まる前は思ってたんですけど、なんかいざ現場に入ると本当に瑛太さんに引っ張ってってもらってるのを感じていて、とんでもないです。いや本当にやっぱり初日の撮影、出会いのシーンを撮ったんですけど、この面白い本をさらにこんなに面白くしてできるんだって感動したというか、いやいや本当に思いました、あの感動した感じでしたね、うん、なんか特にその第1話の出会いのシーンはすごく大事なんですって、僕はもう衣装合わせで監督とプロデューサーにぶつけて、うん、本当にここは大事なんですよって最終回も読んでもいないのに、はい、うん、出会いっていうのはすごい大事なんだっていうのをプロデューサーの方笑ってらっしゃいますけどね、うん、だから、はい、すごい緊張感があったんですね、うん、あの初日だったし、そうですね、一番最初だったんで、いや緊張しました。全然最初普通な、まあ、なんですかね、うん、まあ、読んだ通りにやってみたんですけど、うん、はい、あまあ普通だなと思って、はい、で2回目やった時に、はい、ちょっと未来人要素を、はい、ちょっとだけ足してみたんですね、うん、その時の吉岡さんの顔の表もう表情を見て、これだってこっちで言っていいんだって、もう監督がどうジャッジするかとかではない、うん、いうか吉岡さんがちょっと引いてるんだけどちょっと吹き出しちゃうみたいな感じと気持ち悪いみたいな、これが未来人だと。いやもう私やっぱりそのなんていうんですか、初日ってだから前日やっぱ寝れないぐらい緊張するタイプで初日が、うん、でもなんかあの時溶けた感じがして、うん、ある意味魔法が溶けたみたいな感じ溶けたとこからスタートみたいな感じっていうか、うん、勝手に思い描いてたものがバーンって溶けて、なんかファンタジーなのにこれが最もリアルな現実世界なんだみたいな感じがバシッてきて、自分の生活する時間がその作品の中にギュンって吸い込まれる感じがして、うん、なんかドラマが始まって、撮影が始まってその期間中はそこに過ごすわけじゃないですか、感覚とか気持ちとか、うん、一瞬でその世界にギュンって瑛太さんに引っ張ってってもらった感じがして、はなんか分かんないけど始まったって感じがしました。 Moon, the whole of life
か皆さんに、まあ、お伝えしたいことは、まあ、1個だけあって、絶対見た方がいい。ドラマ好きとかもし言うなら外で絶対見た方がいい作品に私はなってるんじゃないかなって思いますね。あとやっぱりなんていうんですかね、ちょっとこう手作り感がある感じがしてて、うん、今回、まあ、衣装とかセットとか見どころいっぱいあるんですけど、うん、この手作り感良くないですか。いいよね、うん、でも、まあ、本当にそのやっぱ台本を読んでセリフを覚えて現場に行くんですけど、僕は基本的にそのタイムパトロールをしなくてはいけないキャラクターなんですけど、基本的に喋ってることはメグへの思いしか言ってないんですよ。だからもう当たり前にもう現場中吉岡さんにしか意識がいってないんですよね。これはもうごく自然なことであり、うんうん、でもなんかすごくちょっとここ数年ですけど、うん、まあ、結構こうなんだろうな、純粋に人を好きになったりとかっていう、うん、なんかこうちゃんと自分の中で腹の底からなんかこの図太い感じでいくぞみたいな、うんうん、そういったキャラクターがあまり演じられなかった時期が長かったというか、うん、はい、なんかすごいこう細かい表現をしないと、うん、なんかこうちょっと間違っちゃうんじゃないかなみたいな、見てる人に対して、はい、だから今回本当になんかこう純粋になれる、うんうん、純粋に演じてて楽しいし、うん、それを全部本当に吉岡さんが受け止めてくれるから、もしかしたら見てるお客様にとって、うん、この人ただふざけてんのかなって思われるかもしれませんかもしれません、うん、いや、うん、どう見えるんだろう。でも俺はこれもあるし、こういうのもあるっていう中で、吉岡さんが最終的にジャッジしてるから、それは吉岡さんが演出っていうところに最後吉岡里帆って言ってやめてやめて、ちょっと、うん、罪をなすりつけないでっていうぐらい僕は吉岡さんに甘えちゃってる部分はありますね、うん、ちょっとぜひ皆さん、めっちゃ面白いんでドラマ時をかけるな恋人たち、カンテレフジテレビ系で明後日10月10日火曜日夜11時スタートするので、ぜひ見てください。よろしくお願いします。お願いします。さてここからは永山瑛太さんご自身の話を改めて伺っていきたいと思います。いやもういいじゃないですか俺の話は別に。いやいや、吉岡さんの話しましょうよ。いや私の話本当にいいですから。いやいや、だって吉岡さんは一番最初に、はい、あ、女優やろって思ったのは、うん、その瞬間を覚えてる？漠然としてる？あ、でも覚えてます。瑛太さんの経歴もお勉強してきたんですけど、あ、いい俺のは全然全然つまんないし別にやめいい、いらない、なんか私これ特技なんですけど、ね、私の話を振られてもその流れでゲストさんの話に持っていくっていう。いや私はそうですね、書道してたんですよ、はい、子供の時からずっと。でアートとか映画とかなんか表現をしてる人がすごい好きで昔から、うん、まあ、だからこのラジオ番組も大事にしてるんですけど、何かを人に伝えようとしてる人がすごく好き、うん、でその一生懸命さとか抑えられない熱量みたいなのを愛してるんで、だからなんていうんですかね、その表現する仕事はしたいなって思ってたんですけど、でもみんな孤独な生き物って思ってて、一人でやるものというか、一人で苦しむし、一人で黙々と作るものを誰かわからない人に届けるのが表現することだって思い込んでいたんですよ。映画のエキストラの現場行った時に、なんか人の多さにまずびっくりしたのと、なんか自分が3秒とかしか映ってない映像だと思ってたのを、本当に何時間かけるんだろうってぐらい時間かけるじゃないですか。なんかそれ見た時に、
私これやりたいってなりました。なんか こっちの方が人生を使う意味がある感じがしたっていうか、使おう、なんか短いしどうせ生きてる時間なんてって思ったら、大勢の人と関われる仕事をすべきだなって、で表現する仕事がしたいんだから、これかも、てかこれだって感じでした。でもそういうところっていうか、その一歩、まあ、今回だって主演で、うん、座長でいるにもかかわらず、なんかやっぱ全体のこうなんていうのかな、スタッフさんに対してもキャストにの人に対しても、どこかでこう俯瞰で見て、一人一人のあるアーティスト性みたいな、そのカラーをはっきりと、なんかこうなんていうのかな、この人はこういう人だからこうしてあげようみたいなことの、なんか吉岡さんなりの答えみたいなものが俺から見てると見えてるような気がしていて、でもそれは決してそのなんかこう人が嫌に、ね、嫌になるような察し方ではなくて、なんかちょっとしたことなんだけど、本当に心からなんか今みんな疲れてるよなとか、なんか一声声かけてあげたらこの人元気になるよなみたいなことを、吉岡さんは本当に心からちゃんとやってる人ってなかなかやっぱいないから、なんかわかんないけど、僕らはどうしてもその現場にいても映る人間としてどっかでやっぱ勝負しなきゃいけない分みたいなところはあるとは思うんですよね、なんかその演者として。はい、でもそこがなんていうのかな、吉岡さんってもちろん今までそういう時期があったのかわからないし、今もそう勝負だと思ってるかわからないけれども、でも何かその、柔軟剤みたいな感じで、みんなのなんか柔軟剤、なんですかね、自己アピールみたいな、自己主張というか、そういったものをあんまり、なんかなんだろうな、こうしていきましょうみたいなことも言葉だったり行動でしてないんだけど、なんかね、目に見えない力でね、すごいね、こう柔らかく引っ張ってってる自分に気づいてますか？気づいてない。あ、気づいてない。気づいてない。やっぱそういう、あの特殊能力がある人って気づいてないのかもしれない。気づいてなかったですね。本当になんかその特殊能力をなんか疲れないでほしいなって思う、だからいつも。あ、疲れないでっていうか、なんていうの、無理してやってるわけじゃないっていうのは分かるし、でも頑張ってるなって思う瞬間も、やっぱここまで正直向き合わせてもらうと、あで人間に戻ったみたいな時に俺はちょっとホッとするというか、あ人間だよかったみたいな。いやめっちゃ人間ですし、てかもういいんですよ私の話は。いやいや本当にずっとこういう話をしてる。これもう私の、俺の生い立ちはどうでもいいから。今もうせっかくエータさんの生い立ちの話がっつり1万ページあったのに。いいもういいもういい、こんなのもう俺のがどうとかもういいから、もうじゃあ私から見たエータさんのイメージの話もしていいですか、せっかくなんで。ちょっと怖いけど、エータさんはね、なんか煙突みたいに見えてておおすごいなこうなんかすごいこうなんていうんですかね、根っこの方でぐわーって燃えてて、燃料がずっと透過され続けてて、でなんだろうな、燃えているようなんだけど、決してその燃えてるものが中でこう溜まって爆発することがなくて、ずっとポポポポポポポって煙で出てってるんです。でなんかね、あの銭湯の煙突みたいな感じで、そこにその燃えてる燃料は高いお風呂になって、みんなすごい心地よくて、なんかいい場所だなみたいなちょっと待って、間違えたかも、間違えたかもしれないですけど、なんかそのなん 暑さを感じるんですよね。でスポーツされてたからなんだなって思ったんですけど、ある種のスポコンみたいな、そういう強さ、筋肉的な強さも感じつつ、でもやっぱずっと抜けがあるから、
周りの人が疲れることは絶対なくて、むしろ癒されるし、なんか肩の力抜けていくというか、なんかふにゃってなってしまって本音で話しちゃうし、それこそエイタさんのインタビューで写真フォトグラファーされた時のインタビューで、やっぱ自分が一番バカになって、自分が裸になってちょうどいい、相手の人に何かエネルギーを向ける時、まあ、このフォトグラファーの仕事の時に関してはカメラだと思うんですけど、そういう、まあ、ある種の武器みたいな狂気性を持ってる強いものを向ける時に、やっぱ自分が一番裸でいるようにしてるっていうのがめっちゃしっくりきて、あ、本当にそうだなって、仕事してても私が自由でいられるように、座長でいられるように、なんか裸んぼで大丈夫大丈夫ってしてくれてる感じがすごいして、だから銭湯なんか銭湯って不思議じゃないですか。なんか普段みんな恥ずかしいのに、あの下着とか見られたら絶対恥ずかしいはずなのに、街中で歩いてたら銭湯行くとなんか裸の付き合いできるみたいな、あれ不思議だなって思ってて、なんでみんなあの瞬間だけ恥ずかしくないんだろうって、普通に服脱いで裸で大丈夫みたいな、なんかああいう感じ、うん、もう着飾る必要がないし、自分自身で向き合って大丈夫って思わせてくれるというか、うん、ありがとう、煙突から銭湯への流れすごい良かった、ありがとうございます。トーマスかと思って初めて、機関車かと、もうちょっとかっこいい場所思いつきたかったんですけど、いやすごい嬉しいですよ。でもそういう、うん、そういう感覚で入れるのは吉岡さんの人柄です、うん、いやいや、うん、嬉しいです。でも、うん、UR ライフスタイルカレッジ、今日はゲストに永山瑛太さんをお迎えしています。この後も引き続きよろしくお願いします。よろしくお願いします。 UR ライフスタイルカレッジ、吉岡里帆がお送りしています。今日は永山瑛太さんをゲストにお迎えしています。よろしくお願いします。よろしくお願いします。では以前ご出演いただいた時、東京の巣鴨が思い出に残ってる街とおっしゃってました。最近印象に残っている街は、うーん、まあいろんなとこ引っ越しは結構された方ですか、若い時とか。してないですね。あ、じゃあ同じエリアを好きっていう感じ。うん、私は東横線沿いが好きなんですよ。うーん、なんかあのなんか便利だし、結構降りる駅によってなんか空気変わる感じ。まあまあそれ東京はでもどこもそうか。いやでも落ち着く、俺もう実はそうなんだけど、はい、あ、本当ですか。俺最初の一人暮らしが祐天寺、はい、次都立大、はい、次学芸大なんだ。めっちゃ似てる。あ、本当。めっちゃ一緒です。あ、じゃあそう、ほぼほぼ一緒ですね。いいよねやっぱね、あの編成ね。いいですよね。ご自宅の話伺っていきたいと思います。はい、以前はリビングのソファーの下のヨギボーが一番心地よいとおっしゃってました。ビーズクッションに埋もれてこたつに足だけ突っ込んで動かないとおっしゃってましたが、最近のおうち事情、お気に入りポイント教えてください。最初に家に帰ってさ、はい、あの荷物を置くテーブル、はい、そこに洋服を脱いで置く、吉岡さん。置かないです。あ、置かないんだそっか。え、置くんですか。なんか 置くっていうか、うん、まあ、例えば冬だったらこう上に着てるもの、うんうん、例えばダウンを着てたらダウンとか、うん、はい、カバンとかっていうものをそのテーブルの上に俺ボンと置いちゃうのね。はい、そうするとそれを、まあ、次の日もね、もうめんどくさいから、うん、はい、それを着るでしょ。はい、でだんだんそれが飽きてきてクローゼットから出して、はい、あ、これ着ようっつってそれをまたテーブルに置くでしょ。はい、そうするとテーブルっていうのはどんどん盛り上がっていくよね。な、そうですね、盛り上がる、うん、これ伝わらないな、でも盛り上がってきます。盛り上がるでしょ、うんうん、そう、それをね俺整理できないんだよ。へえ。カメラとか、はい、まあ本、はい、そのカメラのまあ付随したまあバッテリーとか
フィルムとかなんかレンズとか、はい、洋服、ニット帽、いろいろいただき物とか、あ、そうそう、はい、空いてないやつとか、はいはいはい、それが山になっちゃうんだよね。昔からですか？さあやるぞっていうのがまあ1年に1回ぐらいはあるんだけど、やばい、うん、真反対かも、うん、片付けられない病はあるかもしれない。そうなんですね、うん、でもそのもう例えば山になったの見て嫌だなって思ったりはするんですか？それを端に全部寄せる。だからそのテーブルすっごい傷ついてる。わあ。カメラも傷ついてるし。わあ。じゃあ例えば、うん、あれ着たかったなとか、あれ欲しかったなって言って、うん、物が分からなくなるじゃないですか、うん、そうすると不安になったりしませんか？どこ行ったんだろうみたいな。あ、つって探しに行くんだけど大概ない。ですよね。もうなんかもうぐっちゃぐちゃになってるから、だからもう片付けない。でもその見つからない時すっごい嫌じゃないですか？でもなんかふとした時に出てくるじゃん。出てくる。だからそのことを後回しにする。すごっ、だからすごい適当に生きてるんだと思うね。いやでもいいですね、あの私あのそういうものを片付けた時の気持ちよさみたいなのあるじゃないですか、すっきりしたみたいな、あれすごいストレス発散にしてて、あえて一回散らかしたりします。おお、まあでもね、うん、こういう、ドラマもだんだんまあ佳境に差し掛かってますが急に仕切り出した。どうした？いやなんかこういう話をしながらも、はい、慌ただしい毎日を過ごしながらも、はい、結局終わるんだなって今感じがして、うん、そうですね、終わっていきますよね、うん、いよいよね時間が近づいてまいりました。本当？はい、気づいたらね1時間喋ってますね、はい、今から喋ろうかなと思ったんだけど、ね、今までのじゃ何だったんですか？今日はいろんな話を伺いましたが、2回目の私とのラジオはいかがでしたでしょうか？いや、終わってから反省するだろうなっていう。ちょっと、でもすごい、もしこのドラマの撮影前に、はい、とか撮影前半2日目とかにここに座っていたら、うん、はい、全然喋れてない。すごい濃厚な時間を吉岡さんと過ごしてきたから、はい、話せることがたくさんあるし、現場の合間で正直そのプライベートってことではなくて、人としてちゃんと向き合う時間をしっかりと持てたと僕は思っていて、なんか昨日もそんな話を吉岡さんと話したけど、はい、やっぱ素直な自分を見せないと、現場にいてもやっぱりどっか気遣いすぎたりすると疲れるし、そうですね、でもそれがお互いになんだろうな、スピードを上げて早く信頼関係を築きましょうとか、なんかこの作品はどうしたら良くなるんだろうみたいなことをあんまこう急がずかといって、そんなのんびりしてると終わっちゃうから、少しずつお互いのペースを守りながら、お互いの距離がちゃんといいところに今となんかハマった感じがあって、だからすごく安心と、それと僕は役柄としてやっぱり吉岡さんにやっぱ笑っててほしいっていうのがあるから、俺は現場で、でも今は違うって、今は話しかけちゃダメとかっていうのもあるしなんだけど、今は本当に程よい距離感で入れるから、すごい
正直あの楽になった。いやそれ聞けてよかったです。本当に何か気使わせるの嫌だなってすごく思ってたんで、始まる前からよかったです。ありがとうございます。ありがとうございました。まだ撮影、そうですね、まだまだね、たくさんありますから、はい、全然撮れてないのでまだまだ、こんな感じでよろしくお願いします。はい、こちらこそよろしくお願いします。今日のゲストは永山瑛太さんでした。ありがとうございました。ありがとうございました。 UR ライフスタイルコレッジ